2015年11月28日、今日はツアー観光バスにて箕面の滝に来ました。10年くらい前に一度途中まで来て車を駐車できず諦めて帰った思い出があり、今回は日本滝百選の大阪での滝を見るため観光バスにて撮影に来ました。有名な滝のため人が多く、三脚を立てて撮影することが困難なため少し手ぶれを我慢して撮りました。